13番議員の質問を許します。13番永井議員、はい、それでは順序を追って再質問をしたいと思います。まず改正公職選挙法の関係でございますけれども、ここでの概略のことはよく分かりましたけれども、まあ、この政治に興味を持ち勉強することはいいと思うわけでございますが、あまりこれがですね、熱が入りすぎて校内で特定の候補者とかですね、個人を応援するような事態にならないようですね、選挙違反にならないという学習指導もですね、合わせてお願いをしたいと。ともすると、この高校の出身だから口コミでこの議員を応援しましょうということが明確になった場合にはですね、公平性も欠いてしまうし、はっきりとこれは公職選挙法に抵触しているものですから、まあ、その辺のこともですね、これからお願いをしたいというふうに思っているところでございます。それからですね、選挙用のビラの件につきましては、公営になるということで、早い時点でということでよく分かりましたが、他の公営の部分についてもですね、若干この実勢価格に合わない分も出てくると思いますので、これまた委員長さん要望ですけれども、またこの条例改正の時にですね、他の公営の負担額もまた検討されて、直した方がいいとすればですね、そのことも含めてお願いしたいと思います。それからですね、質問に入りますけれども、先の衆議院選挙の18歳から19歳のこれらの、まあ、特に高校生の関係になるわけでございますが、投票の参加状況はどんなふうでしたか、お伺いをいたします。新川選挙管理委員会委員長。お答えいたします。先の衆議院選挙における本市の投票率は全体で 57.00%、 18歳は 55.10%、 19歳は 31.85% でした。以上です。13番永井議員。まだまだこの今聞くと19歳の辺が低いように感じ取るわけでございますが、選挙管理委員会としましてですね、この若者に政治に興味を持ったり、あるいは投票に参加するような、ね、形の啓蒙の活動としてはどのような活動をされているのか、お伺いをいたします。新川選挙管理委員会委員長。議長、お答えいたします。また選挙管理委員会では若者への啓発として、18歳選挙権開始から3年をめどとして、市内3高校に通う全学年全員および満18歳により新有権者となった市民全員に蛍光ペンおよび啓発チラシの配布を行っております。また選挙時においては、企業訪問を行ったり、保育園の園児を通じ若い世代の保護者に向けた啓発を行っております。以上です。はい、13番永井議員。はい、引き続きしっかりやってほしいと思うところでございますし、それからですね、この選挙の投票率を高めるためにですね、他の自治体では投票を済ませると商店街で商品を値引きしてもらえるような方法も採用しているということでございますが、本市はですね、選挙管理委員長のご所見をお伺いをしたいと思います。新川選挙管理委員会委員長。お答えいたします。投票した人の商店街との値引きについては、平成26年の県知事選挙において諏訪市選管と商店街が連携し取り組みを行った例はありますが、その後の実施はないようです。19市を見ても選管との連携はせずに、投票記念カード等を提示することにより各店舗が独自のサービスを行うという形式がほとんどのようです。本市では昨年の参議院選挙において、投票に来た選挙人から投票した選挙証明が欲しいとの声が多く聞かれ、
今回の衆議院選挙において投票記念カードを作成し希望者に配布しました。この投票記念カードについては市民が選挙に関心を持つ方法の一つであると考えますので、各店舗のアイディアに期待したいところでございます。以上でございます。13番長野議員、はい。まあ、いずれにしても新しい取り組みも出てきているようでございますが、まあ、投票率がですね、高まるようなまたいいアイデアを選挙管理委員会としてもですね、またさらに検討をして、一生懸命やっていただくことをお願い申し上げまして、次に進みます。次が2番仮称東部フライセンターの整備でございますが、ただいまの答弁で、この開始の予定が31年4月オープンから工事費の総額が1億4500万ということで、ございました。それでですね、この建築に関わる主財源が地方債の活用の見込みということのようでしたが、総務省では公共施設等の適正管理に関わる地方債措置として6種類の事業債を認めていると思いましたが、どの事業債を活用されるのか、またこれは時限立法の期限があったと思いますが、この事業が該当になるのかお尋ねをいたします。はい、大和健康福祉事業部長。はい、従来の公共施設等最適化事業債を再編いたしまして、新たに公共施設等適正管理推進事業債ということを創設されました。この事業につきましては、地方公共団体が公共施設の集約化や、複合化を行う事業としてできたもので、この期間につきましては平成29年度から33年度までの5カ年度とされております。以上です。はい、13番長井議員。はい、ちょうどなんか総務省で出しているですね、地方債の措置の平成33年ということになりますと、十分これが有利に充当ができるということでございますので、まあ、財政としては適切な判断をして、財源確保に当たれたのではないかというふうに評価するところでございますが、それからですね、もう一点、私もかつて職員の頃、この保育園とそれから老人福祉センターの基本設計まで関わる機会があったわけでございますので、特に、まあ、この辺のところが関心が高くて今回も聞いているところでもございますが、この場所ではですね、大きな問題として駐車場の確保が大きな課題だというふうに私は当時から思っておったところでございますが、この問題の解決に向けて、の具体的な進捗状況とか、あるいは駐車場の可能台数というをお分かりになりましたら、お答え願いたいと思います。大和健康福祉事業部長。はい、現在あります JR の緑小駅の広場、10台ございますけれども、ここを拡張をいたします。さらに近くの民地をお借りをして、合わせまして36台の専用の駐車場を確保します。なお、近くに、塩尻東保育園の駐車場20台ございますので、合わせまして合計で56台の中で、運用してまいりたいと考えております。以上です。13番長井議員。はい、まあ、駐車場の問題も56台ですか、今確保できるということでありましたので、まあ、自民党協議や関係の皆さんのご尽力により、まあ、土地が確保できてはないかというふうに私は評価するところでございます。それから先のことになりますが、ふれあいセンターの運営はですね、これまでの2施設と同様に指定管理者制度を前提としてのお考えかお尋ねをいたします。はい、大和健康福祉事業部長。はい、議員申されるとおり、指定管理で運営してまいりますので、期間につきましては5年間ということで考えております。以上です。はい、13番長井議員。はい、まあ、細部についてはこれからだと思いますが、特にこのふれあいセンターの時にはですね、東地区の方が
先行して大門の関係の皆さんに当初話がなかったとか、いろいろまあその少し不満が出たケースもございますし、それからこのデイサービス事業につきましても、まあ松竹基礎労の方で、目鼻がつくということでありますが、この辺についてはですね、まあ、東地区の皆さんはあれだと思うんですが、これを利用する例えば大門地区の皆さんの説明会とか、その辺の合意というか了解は今後どんなふうに考えていますか。はい、大和健康福祉事業部長。はい、現在緑の里で利用されている方、平成28年度で103人の方登録されておりまして、現在社会福祉協議会で秘境の里に移行するよう、お話をしております。ただしあくまでもこれ介護保険事業でございますので、契約行為に基づいて行うということで、すべての方が移行するか分かりませんけれども、社協の中で責任を持って103人の方に説明を行って、来年の、5月までは緑里で、行いまして、6月からは秘境の里の方に移行するような段取りで進めております。以上でございます。13番長井議員。これから公共施設も作ったりですね、あるいは運営していくという点に関しまして、市民に対してもですね、丁寧な説明が求められるということになりますし、この辺のところをちょっと手抜きをするととんでもない結果で理屈がつけられて大きな反対運動にもなりかねませんので、まあ、大和部長その辺のところは十分承知していると思いますので、地元説明を丁寧に進めていただき、またこのデイサービスもですね、103人の方えらい不満がなくですね、企業の里の方へ、また移動して利用できるような親切な対応をお願いします。では次に進みます。次はですね、入札制度でございますけれども、総合評価入札方式による入札ということで1件実施をされたということでございますが、この総合評価落札方式ですか、これはですね、この制度のいわゆる業者選定とそれから入札落札者をですね決めるのには、県庁だと思いますけれども、長野県総合評価技術委員会で、審査を市が委託をしてお願いするということですが、現実的にはですね、県庁の方へお願いしても2ヶ月間くらいかかってしまうと。そしてもし不落になってまた2ヶ月かかれば4ヶ月も工事に手がつかないということで、非常にもの不評になるわけでございますんで、件数は少ないかもしれませんけれども、この総合評価落札方針を進めるにはですね、市の独自の評価技術委員会を設置してですね、施行から成功になるような体制は当然早期に整えるべきと考えますが、どうでしょうか。はい、手塚総務部次長。議員ご指摘のとおり、県の、審査委員会にかけますと相当数かかりますので、いずれにしても現在検討中でございますので、市の独自の委員会協議会、まあ、審議会も含めまして、今後、研究をしてまいりたいと思います。13番長井